市長は昨夜、東京都港区六本木にある都内最大規模のクラブアンダーグラウンドアタックで無許可で客にダンスをさせていた容疑で経営者の男ら2人を運営法違反の疑いで現行犯逮捕しました。それに伴い、今夜予定されていたアイドルグループ SLT69 のアルバム完成披露パーティーも中止となりました。次のニュースです。明日で東日本大震災から3年が経ちます。震災による被害者への追悼式は様々な場所で行われる模様です。 CM の後お伝えします。